「
関係ない関係ない。大丈夫ですか？びっくりしちゃった。パズルやれ。パズル来てや。パズル来てや。ありがとうございます。ごめんなさい。上が飛んできました。ここだけ。こっちまで。
マイク壊した。すいません、びっくりしちゃった。はい、水口蛇口です。もずきさんです。アシカレイです。天下のさやきです。私たちザ・バナナモンキーズです。よろしくお願いします。怒りを上げて。怒りきてや。
しかも誰でよく見たら知らない誰かのレターよみんなで家に持ち帰って待ってみようよパイロールの手拭いで出ちゃいけない駅前で出るよあのフロ M 一本引くとでかくそうこれで酒こけそうだ酒こしような大理由なてってってっていてていてててってっていてていててあもうこんなグループ早く爆発しちゃえてってってっていてていてててっていてていててこくでかいレギュレーション上げて解散してやるもう JK に触れで働きたい脱退のテント VX 吉田号には乗れないしもう今やめてもたらはたもやでなんでかさいでも確かに私たちの夢思い出そう舞台が日本武道館そう相手はメイウェザーいやどうだよだ胸の熱きバナナは折れないぜてってってってひっくり返せてってってってひっくり返せあもうこんなグループ人気爆発しちゃえてってってって
日にマイナビブリッジ赤坂さんにて2周年記念ワンマンライブを開催します。ありがとうございます。この後の物販でも販売しておりますので、皆さんよろしくお願いします。あとですね、この後すぐ無限クレッシェンドさんと一緒に無料写メ会が行われます。皆さんぜひ楽しんでいってください。